オールマイト信者のデクをはじめとする数多くの狂信者が登場する僕のヒーローアカデミア。あなたが一番信仰心があると思う人は誰ですか？エロを崇拝しているミネタ。ということで今回は最も神を愛する最強の聖母塩崎いばらについて解説していこうと思います。この動画はヒロアカ最新話までのネタバレが含まれるので、概要欄のジャンププラスアプリで読んでから見てね。この動画を見終わった時、あなたは紙の作画がめんどくさいから最近登場しないのかなと思っていることでしょう。それでは行ってみよう。本名塩崎いばら、ヒーロー名バイン、身長167センチの AB 型で9月8日生まれの UA 高校ヒーロー科1年生です。 B 組女子で一番高身長。いばらのような髪の毛にキリストのような神々しい雰囲気をまとっている塩崎は、外見だけではなく性格も聖人そのもので、騙し討ちや卑怯な戦法を取ることを嫌い、どんな時でも正々堂々と戦うことを信条としている慈愛に満ち溢れた人で、何かあればすぐに神に感謝しがちな聖母マリアのような性格をしています。もともとは A 組になる予定だったみたいだけど、ミネタと同じクラスだったら発狂してそう。真面目で心優しい塩崎はクラスメートからの信頼も厚く頼りにされている反面、どんな時でも正々堂々と戦おうとするクソ真面目な性格をしているため、作戦を立てて対策すること自体好ましく思っておらず、クラス対抗戦では作戦会議の時におとりや奇襲を仕掛けようとしたことに嫌悪感を示し、塩崎がいると人を欺くような作戦が取れないと物間が語っています。聖人みたいな性格もそこまでいくと弱点になりそう。チームプレーがしづらい塩崎ですが、個人としての強さはかなりのもので、ヒーロー科入試試験では爆豪、霧島、お茶子に続く4位の好成績を残し、体育祭の障害物競争ではデク、轟、爆豪に続いて4位、決勝トーナメントにも出場し、B 組で唯一ベスト8に残ります。 B 組の中では頭一つ抜けてるよね。トーガと呼ばれるキリストのようなヒーロースーツを好んで着用していますが、完全に見た目重視のスーツのため、機能は普通の服と何ら変わりなく、ヒーロースーツのサポートなしでも B 組トップの強さを誇る塩崎いばらは、 UA 女子の中でもかなり上位の実力者なのは間違いありません。敵に回すと目がバッキバキで怖いよね。神々しいオーラと聖者のような外見から、 UA 文化祭では B 組の演劇で指輪の精霊役という大役を難なくこなし、観客を興奮の渦に引きずり込む大スペクタクル SF ファンタジー恋愛冒険スペースオペラを完成させました。一人だけ衣装じゃなくて普段の服装でも全然違和感がないよ。いばらちゃんはどんな個性を持っているの？彼女の個性、鶴は髪の毛をいばらの鶴のように自在に操ることができる個性です。髪の毛が個性になっているのってミネタのもぎもぎと似ているね。相手を拘束して動けなくするという煩悩の塊が具現化したもぎもぎとは違い、彼女の鶴は攻守にわたって非常に優れた個性で、量や長さも自在に変化させることができるため、鶴を周囲に伸ばしての索敵や、鶴で対象を眉のように包み込んでの拘束、さらには大量の鶴で盾を作り、自分の身を守ることも可能なため、短期で複数のヴィランを拘束、無力化できる制圧力に非常に優れており、体育祭やクラス対抗戦ではかなりの強個性を持っている雷電気を絶縁体の鶴で拘束し完封しました。トップクラスのパワーを持ってる霧島くんも簡単に戦闘不能に追い込んでいるから、制圧力で言ったら轟くん並みに強そうだよね。全面戦争編では鶴を使いギガントマキアの拘束を試みるも、さすがにマキアのパワーにはかなわず引きちぎられていたのですが、それでも彼女の個性は隙のないかなりの強個性なのは間違いないでしょう。植物系の個性だと森林カムイとかもめちゃくちゃ強いから、将来的にはトップクラスのヒーローになりそうだね。終章で登場した脱獄ヴィランの国枝も植物系の個性を持っていそうなので、攻守に優れる植物系個性は強者しかいない印象ですね。この個性に弱点はないの？制圧力が高く、どんな個性相手でも平均以上に戦える塩崎ですが、体育祭で飯田天也と戦った時はあまりにも速すぎるレシクロバーストの動きについていけず、場外に出されてしまったという描写があったので、準備ができていない状態で戦闘に入ってしまうと実力が発揮しづらいのかもしれません。逆に言うと臨戦態勢で戦いに挑めたら崩すのがかなり難しいってことだね。
ちなみに大量の鶴を発生させ、ちぎれても遠隔操作できるこの個性ですが、水と日光をちゃんと与えていれば剥げることはないそうです。キリストじゃなくてザビエルになっちゃったら大変だもんね。イバラちゃんと仲がいい人は誰がいるの？基本的には社交的で、喋りに癖はあるものの比較的常識人の塩崎は B 組のクラスメートからは一目置かれる存在で、クラスでも一番の実力者として認知されているものの、塩崎がいると不意打ちや奇襲の作戦が取れず、なおかつ塩崎をおとりに使おうとすれば茨の鞭で打たれるという罰を受けるため、扱いにくさも感じているようです。モノマは特にイバラちゃんのめんどくささを感じてるみたいだね。戦闘時には気を使う必要がある塩崎ですが、女子同士の間では信頼されているようで、林間学校の夜に行われた A 組 B 組合同女子会では、急にデクとの恋仲を聞かれ、焦りから動悸がして倒れそうになるお茶子を本気で心配し、恋の話をするだけで倒れそうになるとは、神様はなんと残酷な体質をお作りになったのかと、お茶子の頭を撫でて慈しむ様子が描かれています。聖母マリアじゃん。女子会では恋バナで盛り上がろうとするも、全員が恋愛未経験だったため、いまいち盛り上がらず、誰と付き合いたいかという話題で轟ショートが上がった時も、エンデバーが溺愛する轟ショートの彼女になるのはいろんな意味できついと、女子全員がげんなりしてしまっている中、塩崎だけはエンデバーみたいな気性の激しい人は心が傷ついているに違いないので癒してあげたいと爆弾発言を投下し、場を凍りつかせてしまうものの、傷ついているものを救いたいだけでエンデバーはタイプではないと弁解します。確かに轟くんと結婚したら毎日エンデバーが家に突してきそうで嫌だな。林間合宿で A 組女子と交流を深めた塩崎ですが、同じく A 組の雷電気とも縁が深いようで、遊泳体育祭やクラス対抗戦で2度対戦しています。女子大好きのチャラ男と聖母のようなイバラちゃんは相性合わなさそう。初対決となる体育祭では、試合開始前から雷が圧勝宣言するのですが、ろくに戦闘描写もないまま瞬殺されてしまい、クラス対抗戦でも雷を一瞬で拘束するものの、神宗の洗脳で操られ、チーム戦では敗北を喫してしまいました。イバラちゃんってヒーロー科の男女合わせてもトップクラスに強いから、彼女に言い寄る男子は大変そう。また同じ植物系の個性を持つ森林カムイも塩崎の実力を高く評価しているようで、体育祭の頃から彼女に目をつけていた森林カムイはインターンで塩崎を指名し、雷、ミネタ、セロと共にラーカーズで経験を積んでいる描写が描かれていました。クソ真面目な性格をゼニゲバド根性女子のマウントレディに強制してもらったら、もっと強いヒーローになれるかもしれないね。最終決戦でイバラちゃんは何をしているの？日本各地に分断したヴィランたちを確保するために戦況に合わせて配置されているヒーローたちですが、未だに塩崎イバラの姿は出てきていません。かなり強い個性を持っているからどこかで戦っているはずだけど、どこにいるんだろう。ヴィランの特性に合わせて有利になるように配置されているはずなので、弱点の炎を操るダビや拘束することができないギガントマキアのいる戦場には配置されておらず、戦場が海になる戸賀卑弥呼が分断された奥戸島や異形のボートたちが押し寄せるセントラル病院防衛戦でも塩崎の姿は確認されていません。覚醒信楽戸村も相手にできないから空飛ぶ UA 高校にもいなかったよね。可能性が高いのはインターンで指定関係にある森林カムイがいるオール・フォー・ワンが分断された群河山荘跡地か、同じく植物系の個性を持っている脱獄ヴィラン国枝と対峙する仮設要塞トロイア、もしくは未だ敵が明かされていないタコバ競技場に配置されていると考えられます。群河山荘跡地には B 組の子守ちゃんもいたけど、イバラちゃんの姿は今のところ確認できないから、国枝と植物個性対決が一番可能性高いかもね。国枝も宗教家のような思想を持っているヴィランなので、塩崎イバラの慈愛に満ちた信仰心が国枝攻略の鍵になるかもしれませんね。ということで今回は B 組最強の個性を持つ聖人塩崎イバラについて解説してきましたが、いかがだったでしょうか。この動画が1000いいねを超えたら B 組女子の裏話なんかも解説していこうと思うので、いいねとチャンネル登録よろしくね。それでは次回の動画でお会いしましょう。ケルスウルトラ。